マジでちゃんと夫婦ごっこしてみようよ。 A ランク取れたらハッピーエンド。本番の練習にもなるし。うじうじしてちゃ何も進まないよね。やるときはガツンとやれっての。あんた一生童貞組んでいるつもり？ということだから、じゃあな。ちょっと、行ってきますのキス？キスって言うと天ぷらにすると美味しいあれか？はあ？行ってきますのキスに決まってるでしょ。ジローちゃんまだ。所詮童貞くんだもんね。ジロー出てこいや。一生縁がないから。おっせえよ、戦場なら即死だぜ。口とか聞いてないよ。